皆さん明けましておめでとうございます。今日は1月の3日ですけど、ちょっと体もなまってしまうので、去年の暮れにやり残した、松の手入れをしようかなと思います。もう朝からいっぱい入ってしまってますので、ちょっといい気持ちでやってしまいますが、まあ自分の木ですからね、いいんじゃないかと思います。まあ格好もこんな普段着で木に対してはちょっと失礼かなとは思いますけど、まあ思いついた時やんないとね、また先延ばしになってしまうので。この木なんですけどね、今は鉢植えになってます。黒松です。これを向こうへ持っていこうかなと思うんですけど、あれ根付いちゃってるね。根付いちゃってますね。ちょっと根っこを落とそうかな。よいしょ。去年はね、ほとんど手を入れてないので、ちょっとボサボサな感じですけどね。ちょっと待ってね。よいしょ。あら、やっぱりやろうかなと思って、ねえ、よっ、あ、でかいな。ね、38年だ、37年これが奥さんです。奥さん結婚した時にね、種から植えた木なんですけどね、おめでとうございます。今年もよろしくお願いします。よいしょ。いや、思ったよりでかかったな。ちょっとカメラの位置変えるか。どうしようかな。近いかな。大丈夫かな。いけそうな気もするね。あ、で撮りましょう。この木ね、結婚記念日というか、結婚した時に種から植えた木なんですけど、もう結婚して37年、今年38年になりますけれども、あんまり大きくしたかなかったんでね、鉢に植えて制御したり、まあ、時には鉢から外して地に植えたりということを繰り返しながら育てていましたので、テングス病とか出てますね。テングス病って言うんですけどね、まあ病気です。一ところからね、たくさん芽が吹いちゃってね。これはでも昔から結構出てましたけどね。こんな木です。まあちょっとこう周りもありましてね、ここにもテングスビア出てますね。すごいな、これ。どっから取れるんだろう。どっから取れるんだろうね。病気です。
ね、もう若い頃から作っているので、もう時によって正面を自分で変えちゃったりとかですね、してるので、もはやどこが正面なのか分かりませんが、まあ今回はこっちを表にしましょうかね。じゃあこっちを表と想定してやることにします。もうちょい下げるか、このぐらいかな。はい、ちょっと大きくなりすぎてるのでね、思いっきり戻さなきゃいけないんですけど、こんな伸びちゃってますもんね。結構今日は手袋しないでやろうかな、たまにはな。あった、ありがとう。針金とかね、巻いてるんですね。こういうのも巻きっぱなしにすると良くないです。あ、もうこうね、食い込んでますよね。返そうなことしちゃったな。まあ、あんまりね、盆栽には執着がないんですよ、私はね。あんまり盆栽好きじゃないんですよ。こういうことしなきゃなんないでしょ。針金かけたりね、枝下げたりね、こういう細工をするのがあんまり私は好きじゃないんですけど、と言いながらこうちょっとやってみたりしたくなるわけですよ。でこうやって中途半端にやるからね、ちょっと気にはかわいそうですよね。今回もう外しちゃいます。どこまで行ってんのこれ、どこまで行ってんの。まあちょっと盆栽の真似事みたいなことをね、やってみようかななんていう時もあったりするわけでね。もともと盆栽向かないんです私ね。あ、取れちゃった、取れちゃった。素手でやってみても取れちゃうってことはね、かなりちょっと脆いんですね。これは相当慎重にやらないと面を変えちゃうな。まあ、頭をとにかく押さえたいんですけど、この面は生かすけどね、こっちのこのここに脇芽が出るかどうかっていうところなんですよね。ここで脇芽出てくれればかなり詰まった木になるんですけど、ここでね、ここで切ってここから吹くかどうかなんですけどね。吹くかな、どうかな、で分かんないで、こうやってね、ここで切って中芽を打つっていうんですけど、こういうことするんですけど、まあ私はあんまりそういうやり方好きじゃないので落としちゃいますけどね。今頭がねこんだけあるけどね、かなり小さく低くしたいんですよ。これ立ち上がってんのもね、今回は取っちゃうんです。もう間延びしてるでしょ。だからここでこう詰めて、で頭にしてもね、あんまり私の思うようにならないので、まあいわゆる立ち枝ですよね。これは切っ取っちゃいます。まあこの程度のちっちゃいもんならねいいんですけど、で、まあ、これも今回は取っとくかななんて迷いながらやってるわけですけども、やっぱりね、松はもっとこまめに手入れないと。お、何を飛んでんだ、よくはなりませんよね。密にしておくのは良くないので、密にします。
けちゃうけど、いいか。これが新年早々の動画になるかな。後で見てみないと分かりませんけどね。これもね、ここで切ってここから目が吹く確証があればいいんですけどね。しばらくいじってない木だと自信なくなっちゃいますよね。どうしようかな。ちょっと頭大きいしな。落としちゃうか。ここまで小さくしようかな。もうこれも完全にもう高いんでね。でもこういうとこで切ってもね、頭だから吹くと思うんですよね、ここからね。まあお客さんのところの木じゃないんでね、まあ、自由にできますよね。実験的なこともできるしね。こういう木があるといいですよ。これもここで詰めて吹くかどうかね。吹くんじゃないかな、頭は強いから。穏やかな天気ですね。いい天気です。ポカポカ。これもね、どうしようかな。部屋残しとくか。でね、こういう古葉は全部むしるべきなんですけど、ちょっと残しとくと芽が当たる可能性があるんですよ。だからまあこういうところはね、途中に芽吹かなくてもいいんで全部蒸しちゃいますけど、これ途中で吹かしたい時はちょっと古葉残しとくっていうのも手なんですよね。芽が吹いてから処理してもいいので、要するに緑摘みの時にその残ってた古葉を取ればいいわけなんで、芽を吹かすためにこうやって残すっていうのもありだと私は思ってます。緑摘みの時ね、処理しなきゃいけませんけど。これはね、なんかここ芽になりそうですよね。ここね、前さっきみたいに、こういうふうに切ったんですよね。こういうふうに切ったところからこれもう脇芽になろうとしてますよね。だからまあ吹かないことはないんです。頭はブツに切っても吹く場合はあります。吹いたらまあ大事にして実になるように。もうこれがダメだったらね、ダメだったらここまで切ってこの2本でやっていくしかないんですけど、これまだちょっと可能性はねありますよね。ここも芽が当たり始めてますよね。これ新しい葉っぱでしょ。こっちは古いけど、これ取ってここ残しておくと芽になる可能性はあるんですよ。芽になってから切るか、もう芽が吹くと確信してればこれを落としてもここに芽が立つわけですけどね。
ああマスクしないで作業するのは快適だな。ここもね、目先こういうの立ってきて長くなると頭大きくなっちゃうんでね、小さくしたいな。どうしようかな、ここで切っちゃおうかな。目になると思うんだけど、こういうね、こういうの大事なんですよ、これちっちゃいのね。まあ、今日ちょっと酔っ払ってるから変えちゃうかもしれないな。これはね、もうあまり大きくしたくなるんですけど、これがこういうのがこういうのが大事なんだよね。これが目になってくれれば、これ切っちゃっても大丈夫だと思うんだけど。今こんな感じですね。あんまりかっこよくないですけどね。でこの中の方にもちっちゃい目が出てるので、これは今回はちょっと大事にして、ね、低いところで枝を作りたいのでね、そういう時にこれがその下から出るのを邪魔していくかどうかを考えなきゃいけないんですね。要するにこれが茂っちゃうと、この下のこういう枝がね、活躍できないで枯れちゃったりすることあるんですよ。だからまあ時期をしないように、今こっちの方が目立ちますけどね、でも将来的に大事なのはこっちなんですよね。どうしようかな。まあ取っちゃうか少し透かしちゃうかね。これもここもぶつ切りしたところ、ぶつ切りっていうか、まあ古葉のところで切ったやつかね。こう新芽出てますよね、ここで切ったんですけどね。こういうふうになるのが理想ですよね。芽が吹いたら余計なものは取って、大事な芽だけを残すと。ここのね、古葉は取って、この新しい芽だけね、大事にすると。グラグラするの、安定悪いな。底根が出ちゃってるんですよね、鉢の底からね。底っていうか脇から出ちゃってたな、さっき。あんまり勝手に、ああ取れちゃった。やっぱり目かけちゃうんだよな。でもあんまりね、勝手にやってもしょうがないので、また早く終わらして、また飲みたいしなんつって、こういうのもね、間延びしてるけど、ここで芽が当たったら切り戻してちっちゃくしないとね、ダメなんですよ。この辺は大事に取っといて、ここら辺はもうね、ちょっとごついから整理したいね。今日ね、ちょっと天気が良すぎて逆光で画像が見にくいかもしれないね。冬ってあんまりこう動画上げられないんですよね。曇ってればいいんですけど、今日みたいにあんまり天気が良すぎるとね、光が強すぎて あの木が見にくいでしょ。あ、取れちゃったか。だからまあ、だからね、冬場の動画ってどうしても減っちゃうんですよ。撮るんですけどね、撮るんだけど、事務所帰って確認してみると、もうなんか光がね強すぎて見にくいなと思うと、ボツになってしまうので。
どうしようかな。残したいけどね。中目打っといてみます。こういうのね、中目って言うんだけどね。これダメですよ、やってもね、無駄だと思いますけど。あんまり迷ったらね、それで中目打って逃げちゃうってことはまあします。これもあんまり方向良くはないんですよ、立ち枝残しでね。でもまあ可能性はあるんで、こういうとこからね、横横芽が出てくれると良くなるんですけどね。これはね、こうなってるとね、やりやすいんだよね。こう脇芽がはっきりしてるでしょ。これ切り戻すだけだから、こういう状態になってると非常に手が入れやすいんですよ、ね、でもう脇芽がついてれば、こうフル葉は残さないで取っちゃってもいいわけね。芽をふかしたい時は少しその部分だけフル葉を取らないで置いたりね、さっき言いましたけどするんですけど、脇芽が確定してればフル葉は用ないので、まあ取った方が綺麗ですよね。あとここね、これはねちょっと残しておきたいんで、これもちょっと低いとこだけは取っときたいので、先にむしろかな。ここね、もう芽できてるかな。芽できてますね。ちょっと弱いけど。うん。びっくりした。これ倒れちゃうのかな。あ、倒れちゃうか。夢中になって押しちゃって倒しちゃいそうだよね。頭はこんな感じね。ちょっとぐるっと回ってみましょうか。こんな感じですね。ちょっと濃い。こんな感じですね。ああ、ここにも針金入れてるね。まあこの枝を下げたかったんだね。こうやると下がるんですよね。巻いて。針金を巻きながら下げるんですけど、本当はこういうふうにやったりするとちょっとね、枝下げたりできるんですけど、まあまだ食い込んではいないかな。でもどうしようかな、今回取ってやろうかな。今回取っちゃおうか。もともとねこういうの嫌いなんですよ。こういうなんていうの、人工的に木を作るっていうのをね、もうね、もう車枝になってるんですよね。あ、こっちも針金あるんだね。よし、今回は針金から解放してやろう、ね、もういいや。そんなね、思い通りにならなくていいのよ。聞きたいように言ってくださいよ。待ってんのこれ。よいしょ。これね、車枝をちょっと整理しなきゃダメだね、今回ね。さあ、どう選びますか。ちょっと長いかもしれないね。
ボリュームは欲しいんだけど、でもね、基本的にはですね、こう幹の流れがこうなってるでしょ、こうなってくの字の外側に枝を出すのが基本なんですよ。ちょっと取っとくか、このぐらいね。だからこのくの字の内側ね、こっちの枝は、まあ、整理するんならそっちを取ってくの字の外側の枝を残した方がいいんですよ。だからこの車枝を整理しようとしたら、こっちをね取った方がいいんですよ。これね、ちょっと思い切りいりますけどね、もうそう決めたらそうすればいいんですよ。こうね、そうするとこっち側に出る。それで逆に、また逆にここね、こういう風になって逆くの字でしょ。こういう場合はこっちに行ってるのを取って、これを取ってこのくの字の外側の枝を、この辺の枝を残すというのがね、まあ基本の枝の作り方なんですよね。やっぱりちょっと残したくなるよね、この辺もね。残すか。最初にこう残す枝をちゃんと決めないとね、こうやって散々こう丁寧にむしって、後でね、むした後の枝を落とすほど愚かなことはありませんからね。残すと決めたら残った枝をきちんと手入れする。残さない枝は初めに、早めにね、判断して抜いておいてから残った枝を手入れした方が効率がいいに決まってますよね。こういう時ね、これ一生懸命こうむしっても こんな枝残さないでしょね、広角だし、ここに使う枝だけ残してから手入れした方がいいですよね。こういう時迷うけどね、ちょっとね、どうしようかな。こっち方向はこれ残したい。で、未練がましく残したい時はちょっと枝数もそこだけ増えてしまうので、古葉をきちっと取って、まあ新しい葉っぱも少し多めにね、むしって枝数が多いのをごまかすというかですね、まあそういうふうに逃げとくと、まあそこだけ濃いというふうにね。本当はだからこれ、このうちのどれかいらないね。でもまあ迷ったらこのぐらい、まあ許容してね。おお、ヘリだ。ああ、綺麗な空だ。怒っちゃうよ、怒っちゃう。これはね、ちょっと立ちすぎね。これもなんか胴吹きですよね。こういうの未練がましく取っとくとダメなんだよな。これも広角だな。これとこれでいけそうだけど、こういう時迷うのね。この枝角度は良くないけど、枝としてはこう、ここで枝分かれしてて使いやすいですよね。でこっちはまあこれの2本で残すとすればこっちの方がいいんだけど、途中に芽がなくて間延びしてる枝だよね。難しいよね。そうするとちょっと迷った挙句残しちゃったりするんだよね。こういうところがやっぱりパッと判断するかどうかが、まあ腕なんでしょうね。こういう時ね、ちょっと古葉残しておいた方が芽が当たりやすいんですよね。ちょっと汚らしく見えちゃうからね、あまりいい手ではないかもしれないけど、
でも麺をふかしたければやった方が残した方がいいですね。その代わりその必要がないところはきちっとフル葉を取ると、こういうところね、ちゃんと古い葉っぱと新しい葉っぱを見極めて古い葉っぱちゃんと取った方がいいですね。古い葉っぱ取って、でこれ去年の葉っぱですけど、これもまあどの程度残すかはね、全体の濃さとか見ながらですけど、古葉は全部取って、まあこういうふうにふかしたい時を除いて全部取って、去年の葉っぱは状況に応じてもみあげるということですね。持ってきたな。このぐらいの光がね、撮影にはいいんですよね。はい、これで2の枝がね、大体できましたよね。ちょっと濃いね。濃いのは何でかっていうと、まあこの場合内向枝を残してるからっていうこともあるし、あの新しい葉っぱのむしり加減が足りないっていうのもあるんですけど、まあこの場合はね、この枝いらないんですよね。うん、ここは寂しいけどね、この辺にこう枝があったらいいんですけどね、やっぱり昔の管理が下手だったってことですよね。まあ自分がやってるんですけど、そういう後悔をしながらやるんですね。これもいらないかな。これでちょっとまともな枝の流れですよね。でもここ間延びしてる、まあこれがあるからまだいいけど、これがなかったらもうただの間延び枝ですよ。眺めてみますか。こんな感じですね。頭を割ってこういうのね、垂れてる葉っぱを取った方がいいです。あと引っかかってる葉っぱね、こういうのね、こういうだらんとしたのをむしり直してやるとちょっとシャキッと立ってくるでしょ。こういう感じです。これはちょっとね、だらしないんだけど、ちょっと折れてるわけでもないし、まあ、勘弁してもらおうかな。で、下行きますけど、ここら辺にあるのは、ドープケーダーでそのまんましてるんですよね。で、なんかこう、思い切れなくて残してんのかもしれないし、見落としてんのかもしれませんけど、こういう枝は使えないですよね、将来的に。なんでかっていうとね、ほら、あのくの字の内側に向かってる枝でしょ。だからまあ種子としても絶対使わないし、ただこの辺がごちゃごちゃ見えちゃうだけなんですよ。だからあんまり大事にしないでね。だからこれなくなるだけでだいぶスッキリするはずですよ。こういうのね、単なる動物系だですもん。何の意味もないね。ほらこれでいいんですよね。ただこれが若いうちは気づかないっていうかですね、思い切れないっていうかですね、未熟なうちはこういうのができないんですよ。ビビっちゃってね。これもまあこっち側に枝を作るんですけど、こっちはちょっとね、あの来すぎてるね、左へね。途中まではいいですけどね、このくらいに止めておいてもいいんじゃないですか。これね、ちっちゃい芽がいいな、残したいけど、でもなくていいな。こんぐらいね、こんぐらいね。これ随分立ち上がってますね。芽の切っちゃおうか。あ、こういうのが残ってるとありがたいね。こういうのね、こういうのありがたいですよ。そうするとこれが強いのが全部取れてで、残ったところも、まあこの切り口は粗いですけどね、こういういい枝が残ってくれるとね、今後作りやすいですね。こういうの理想なんですけどね。こういうのも立って間延びしてる、芽があれば切り戻すし、なければ中の枝で切
切り戻せるところに切り戻すと、こういうのもね、これ長いでしょ。で、この脇目にここに切り戻したいんだ。あんまり弱いといじってるうちに取れちゃったりするんで、まあ、切り戻すとしても最後ね。こういうのもやっちゃうな。変なところで迷うでしょ私。こういうのね、これ内向枝なのか迷うじゃないですか。で、内向枝だって言って切るとするでしょ。そうするとこれ切ると残ったこの枝が間延び枝になっちゃうんですよ。そこが難しいところだよね。これ立ち枝ですし内向枝なんだけど、なくしちゃうと残った枝がおかしくなる。これもね、これも内向枝でしょ、立ち枝っていうか。こういうの迷うんですよね。そのなんていうの、一つの理由で切っちゃうと別の問題が発生しちゃうっていうの、そういう時に迷うんですよ。切り戻せるね、もう芽がしっかりしてるからね。これね、新しい芽、ここは新しい芽がない、ないし、まあちょっとね幹にかぶってきてるから、まあいらないですよね。また針金出てきたの、うん、かわいそうに。どうしようかな、取っちゃおうね。今回はもうとにかく針金取っちゃおうね。いいや、こういうのあんま趣味じゃないから、うん、でもこう始めちゃうと楽しいですよね。何でも始めるまでが億劫ですけどね。朝から飲んでさ、酔っ払っていい気持ちになってそのまま転がって寝てるのもいいんだけど、まあ、ちょっとハサミぶら下げるとなんか切りたくなるしね、不思議なもんで、うん、この枝のね下げ方はね、どっかで動画作ろうかな。これテングス病になりかけてんだよね。これ。これね。あ、取れちゃった。あ、落っこちゃった。さっきのね、最初に出てきたテングス病ありますよね。これ芽が吹いてんのはここしかないのかな。この芽はありがたいね。ここに吹いてくるといいんだけどな。ここに吹いてください、ね、と頼んでおいて、うん、これねちょっとこっち越境してんだよね。これ越境枝ですよね。こっちからこっち枝をまたいでこっち来てるでしょ。いくらここが欲しくても俺は取った方がいいんだよね。ここまでにしてもらおうかな、ね、これも針金取んなきゃいけないな。そうそう、なんでねこんな正月からこのブツブツつぶやきながらやってるかっていうとね、なんかこういうふうにこうつぶやきながらやってるのがいいっていう人が、まあ、いるんですよね。こんなの、こんなこうじじいの独り言聞いてて面白いかなと思うんだけどね。
そういうのがいいっていう人がいるんでね、まあたまにはこういう、これほらお客さんのところでさブツブツしゃべりながらやってたら不気味ですよね。まあここは自分家のね庭というか置き場なので、まあ今日は人気もないしね、まあ独り言言っててもまあそんなに奇怪な感じはしないかもしれませんけど、なかなか普段はねできないんですよ。探しいしね、今日は静かでつぶやき剪定には向いてる日かもしれませんね。何よりも当人がほら今日はやる気になったからいいですよね。こういうのね、さっきのこれと同じですよね。これえ立ち枝でしょ、立ち枝だけど抜いちゃうとこれが間延び枝になるっていうのを考えちゃうんですよね。でもこの場合こっちがね頑張ってくれるからこの場合取りますよこれね。でこういうのもこの下の枝を大事にしたいんだよね。だ針金なんかで下げるより目の位置をね下へ下へ持っていけば枝は下がっていくんですよね。だこういう立ってるのを落として下で頑張ってる枝を生かしてやると枝がこう下へ行くんですよね。これはちょっと広角になり始めてるから切りたいけどね、こういうのも難しいのよね。これ枝分かれしてる感じは欲しいだけど広角な感じはしたくないっていうことなんだよね。この場合は私は切っちゃうけどね、これ見すぎだね、うん、上に上に伸ばさないでね、横へ枝を伸ばしてちょっと下がった感じにしたいんですよね枝を。でもこういうふうにやれば針金なくたってあんたはこう下行ってる感じになるじゃないですかね。ここでいいと思うんですよ私はね、無理に折り曲げなくても自然の方がいいな。僕はねあんまり盆栽好きじゃないですね。だからこれあんまり盆栽と思ってやってないんですよ私はね。これ長すぎるかな。でもここら辺に芽欲しいよね。中芽打とうかな。今日2個目の中芽ね、2つ目の中芽ですけど、これダメですよ多分。ダメだな多分。こっちの方がいいな。ほんと中芽はねその場しのぎですよ。その場逃げるために中芽打ったりしますけどね、まあほぼ9割方後で生かせるってことはないね。ほんの1割のためになんか中芽打って目出しにかけてもねあんまりいい結果は出ないですね。どこだっけさっき中芽打ったらこれかな、これだよね。今のところこの1箇所だけですね中芽打ったのは。ちょっと腰が疲れてきた。座っちゃおうかな、お客さんのとこじゃないし。逆光かこれ、逆光だね。
皆さんが見にくいね。じゃあこっち側やろうか。っていうか回せんだな。庭木と違って回せるからいいねこれね。こうやっていいじゃない。やりやすいな。ね、庭木だとこう自分が回んなきゃいけないけどね。木が回せるとやりやすいね。こんな感じね。ここはすごいね、ほら天草ですよ。どっからだ、これかな、これだっかな、これね。さっきもあったよね、いっぱいね。なんかね、これ昔からよく出るんだよね、この木。その都度天草はね、嫌だから、その都度まめに取るんですけどね、取っても取っても出てきちゃうんだね。要するにこう 取るためにこうハサミで切るでしょ。で切った時にまあそういう菌で増えるようなものはその病気の菌がハサミについちゃうんだよね。でその菌がついたハサミで他の枝切るからそこへ移っちゃうんだよね。だ本当はそういう病気の芽を切った時は、枝を切った時は例えばジベレリンとかそういうもので消毒してね、消毒しながらハサミをね、ハサミを消毒しながら別の枝を切らないとどんどん広がっちゃうね。例えばヤマモモもね、コブ病っていうのが出るんですよ。コブ病出てる枝を切ってそのハサミで、同じハサミでね、その木切ったり、まあ隣の木切ったりするとそのコブ病の菌がねどんどん周りへ伝染しちゃうんだよね。だから本当はハサミを消毒しながら切らなきゃいけないのに、これも多分ね天草になっちゃうんですよ。これあ大丈夫かな、あなるよね。これはちょっともう怪しいよね。天草に なろうとしてるんじゃないかなって言って切って、そのハサミで他切っちゃうでしょ。めんどくさいもんね。だからね治らないんですよね。まあ私もねこういう言うだけは言いますけどね、そんなね、ジベレリンで消毒しながらなんて剪定やったことありません。正直言うと理屈だけは言いますけどね、あそこまでね、なんていうの、真面目じゃないのかな。これはちょっと縮めときたいんだよな。この脇芽にかけようかな。さっき言ったようにこれね、こいつさっき言った目だよね、これ多分。こういうあまりに貧弱なやつを残すかどうかっていうのはね、もう1年待ってから切り戻した方が安全ということもあるんですよね。これは芽を残したいの、あ残したいじゃない、出させたいの、ここにね。出させたい時はちょっと残しとく。で芽が当たったら切り戻すっていうのをやるんですけどね。でもこうあんま見栄え良くないから緑摘みの時にここも戻しちゃいますけどね。まあ暫定ですね。だから暫定の部分っていうのもね、僕は定例の中であっていいと思うんですよ。何の木でもね、その場でもうその時に 100% 完成させなくてもね、次の定例の時にちゃんとすればいいやって言うんでもね、僕はいいと思ってるんですよ。長い目で見てね、完成にこだわるとねやっぱ無理な切り方をしちゃったりするんですよね。判断を誤るとこういう目ね、これは残せるかな、
こういう弱い目ね。こういう風に切った方が仕上がりはいいんだけど、でもこれはプロって取れちゃうかもしれないんだよね。あ、まあ例えば暫定っていうのはどういうことかっていうと、こういう風にここで切っといて、この目使わないですよ。あの内小枝になっちゃう目なんだから使わないけど、安全牌で取っといて1年経ってこれをもうちょいしっかりしたらこういう風に切るという方がいい場合もあるんだよね。まあ今もう僕は忘れちゃうからね切っちゃったけどね。枯れ枝があったら切りますよ、もちろんね。こういうのね、わかります？この目取れてんのかな。取れてるね。この目ちっちゃいけど大事なんですけど、だからこれを今ここまでやっちゃうとこの目が持たない場合あるんだよね。だからまあ暫定というのはそういう意味です。こうしといてもうちょっと目がちゃんとしたら切り戻すというふうにした方が安全、ね、どうしてもそこに目が欲しければね。ちょっと垂れすぎてる。長いね。いる？これいる？間延びだよね、ほら間延び枝。これね、こういうとこに出てくるかどうかわかんないじゃん。うん、落としたかな。ここまで来たんですけど、さっきのやり残しがね、グリッと回ってまで、よいしょ。まあちょっとやり残してるんでね。ああ、これ逆光にはなんないけど、今度日陰になっちゃうよね。難しいよね、やっぱり。冬はね、日が低いでしょう。だから、まあ日に向かえば眩しいし、日を背にすると影が落ちるし、冬ってやっぱ剪定もしにくいしね。もちろんこういう動画も撮りにくいんですよね、光加減が。さっきも言ったか。まあ独り言だからね、勘弁してね。うん、ちょっと枝数多いかな、どうだろうね。残したいとこだけどね。すごいね、ここの枝。ちょっと無理に作りすぎてんじゃねえの、これ。どうしたかったのかな自分でやってても忘れちゃうんだよね。そんでね、やっぱりこう若い時に作ろうと思うこう理想像とね、ちょっと年取ってからの木はこういう方がいいなっていう理想像がね、変わってくるんですよね、不思議とね。あ、これ挿し枝伸ばしたかったんだね。ね、ここでここに枝があるからね、ここで終わらしてもいいんだよね、本当は。この太いの切ってここで玉でもいいんだけど、これ伸ばしてみたかったんだと思うな。ね、ここに挿し枝よく伸びてんなでしょ。そうにしたかったんだね。そういう風にしたいときはね、この先っちょもこう伸ばしていかなきゃなんないんですよね。そうするとやっぱり針金掛けが必要になってくるかな。まあせっかくだから挿し枝仕様を継承しましょうかね。ね、せっかくだからここまで枝無理やり伸ばしてんだから、そのまんま行こうか。これね、だからここまではいいんだけど、これを詰めちゃうともう挿し枝終わっちゃうんですよ、ここでね。だからこれはこれでもう
例外的に残しちゃう。それで差し枝を伸ばしてもいいようにしとくんですよね。そうするとこれをまあ庭木の場合だとバチバチって言ってこう竹の棒を当ててこう縛るとこうに差し枝になりますよね。でこっちの横っちょのはね、これはあんまり伸ばしとく意味ないでしょ。だから切り戻しちゃいますけど、これはね、これは単なる差し枝の脇枝じゃないね、側面だからね。ね、拭くかな、どうかな。これもね、ここで拭かしたいよね。これこのままじゃ学びしちゃうでしょ。ここで拭いてほしいんだよね。残しといて、残しといて拭かして切り戻すか、もう切り戻しちゃいといて拭かすか。ね、例えばこういうふうにもうここで吹いてほしければ、ここで切り戻しちゃって、切り戻しじゃねえか、切り詰めちゃってここで吹くのを待つか、吹いてから戻すか。まあね、吹いてから戻した方がもちろん安全なんですよ。こういうふうにね、芽ができてから戻した方が絶対安全なんですけど、見栄えがね悪くなっちゃうから。まあ、ここら辺は適当に、まあ、ここね、ここあんまり重くしない方がいいんだよね。ここが差し枝の始まりだから、まあ、ごく短くていいような気がする。このくらいでもいい、詰めといた方がいいかね。このこういうのがね、下のこの芽を邪魔するからね、こっちのが大事なのね。これもね、こういう枝も必要かな。まあ不安で取っといたりしたのかな。詰めちゃうか。これ頑張ってくれればね。こっちには枝いらないんですよね、本当はね。この枝ね、くの字の内側に向かってる枝ね、これ本当はいらない。で後で眺めた時にやりましょうかね。なんでいらないかが分かるかもしれないね。まあこんな風にしといて、これ多分後でなくす枝ね。で、あ、これね、いいとこね。ちょっと薄曇りになってくるとね、いい絵が撮れるんですけど、ちょっと見にくいでしょう。コントラストが強すぎてね、見にくいと思うんですけど、すいませんね。ああ、今日天気いいからな、ドローン飛ばしたいな。後で飛ばそうかな。下の方はね、やっぱり弱いね、何もしなくてもいいぐらいでね、ザザザッとこうむしれば終わっちゃうよね。これ変な枝だね、これここで終わりにするかね。これ残しとくかだけど、これはいらないよね。これはね、これもちょっと長くなりすぎてるよね。どうしましょう。これがあればね、こう言ってくれると思うんだけど、これは脇芽があるから使って、これはないからな、なし。これは使えるんですよ、こう芽が、あの新しい芽がついてるからね、落とさなければね。これはどうしようかな、取っとくか。これはちょっと
癖のある枝ですね。取っときますか。これもちょっとあるけどね。だんだん雑になってきたんじゃないかって、かもしんないな。なんかさ、ちょっと飲みたくなってきちゃったからさ。針金発見。針金、どうか、どこだ、こういうのね、多分あの盆栽やられる方がね、こんな針金掛けを見たらね、何やってんだこいつって思うと思うんですよ。もうね、素人レベルもいいとこですよからね、これ。さっきも言ったようにね、私盆栽やらないんでね、やらないんじゃなくてね、できないのね。だからね、盆栽やる人に怒られちゃいそう。恥ずかしいから取っちゃう、今回はね。今回はっていうか、もうこの先はいいやなって感じね。もう実験的段階はいいや。もうあとはもう、もうこの木もだから37年、今年で、今年もう38年、種からさ生えて私に付き合ってくれたわけだからね。まあ、この先はごゆるりと勉強してもらいたいなって感じですかね。十分勉強させてもらったし、そう、結婚した時にね、あれ 50個だったかな、種まいてね、黒、あの、まあ正確にはね、赤松もまいたんですよ。50個ずつぐらい種まいたような気がするな。赤松はやっぱりね、難しかったね。赤松は割と早いうちになくなってしまって、で黒松が鉢に植えてね、何本か残ってたんですけど、若い頃に引っ越しも何度もしたのでね、引っ越してるうちに、まあ悪くしちゃったりね、なんかしたのかな。まあもともとほら、あんまり盆栽好きなわけでもないからね、管理が悪かったのか、まあ枯らしたりしてしまって、結局最後に残った一本はこれですよ。よく生き残りましたね、私のようなところでね。偉いよ、偉い、あんたは偉い。長すぎるね、間延びしてるよね。これね、ここで詰めてもいいんだけど、ここにも芽あるしね。でこれが結局こう乗っかってるでしょ。この下の枝をダメにしちゃうんだよね、こういうのが。そしたらもうね、見切りつけちゃってもいいですよ。そうするとここが生きるでしょ。ここに日が当たるようになって、この弱々しい枝が少し元気になる。ちょっと濃いね。ぼーっとしてやってるとね、あのちゃんと枝抜きとかあのできなくなるんだよね。なんかもうほら、ただ単にフラムしてりゃいいやみたいな手入れになってくるとね、ぼーっとしてやってるんですよ。もうそうするとね、あまり考えない手入れになっちゃうね。それはそれで、あの、恍惚としてきて楽しいんだけどね、木は良くならないよね、それじゃ。あんまりのんきにやってるとね、ただ蒸してるおじさんになっちゃうんだよね。この辺とか濃いでしょ、まだね。多分枝を吟味しなきゃいけないんだけど、まあ脳も疲れてくるのか、あんまり一生懸命じゃなくなってきちゃうんでね。植木屋ってあれですよね、技術もそうだけど、この根気というかね、それも大事なんでしょうね、多分ね。これ針金が、今日はね、針金全部解放してやろうと思ってね。
らねえんじゃねえかな。いらないよねこれね。ね、やっぱりいらないですよね。これもちょっとね、間延びしちゃってんだよな。これね、この枝が生きてればこうやってここ生かしてもいいんだけど、この芽がないとね、もうこれ一本でしょ、間延びしちゃってるからね。もうここで今のうちに切り戻して、この辺の芽から枝を枯れさせて作った方がいいんですよね。もう間延び枝を残しといても、そこからいい枝にはねならないんですよ、松の場合ね。だからもう長いこと間延び枝になってたら、もう諦めて次のことを考えなきゃダメですね。これどうなの、じゃねえね。ああ大変だな、ね、よいしょ。だいぶできてきましたよ。それであとはね、垂れ葉とか引っかかってる葉っぱをちゃんと取るとまともになってくるんですけど、こういうのね、こういうのね、これ一本取れたけど、ダーチなんだよ、こういうの。ね。まあ、あれですね、去年も皆さんに支えられて、私の YouTube も少しずつですけどね、成長続けておりまして、まあ今年も、引き続き、まあ、動画はアップしてはいきたいんですけどね、こういう手入れ仕事以外のことでもね、あの村雨さんみたいまではいきませんけどねまあ現場仕事以外のこともまあ、お声がかかればね、チャレンジしてみたいなと思ってますんでね、少しまあ仕事の幅を広げてやっていくと、まあ多分別のことで忙しくなっていくかなと。まあそうすると動画もなかなかコンスタントにはアップできないと思うんですけども、まあどっか皆さん引き続き温かい目でこの私のチャンネルを応援していただければありがたいなと思います。どうか今年もよろしくお願いします。ということで、あと少しですね。もうこの辺になるとね、適当になっちゃうんですよ。まあ下枝だからね、適当でいいんですけどね。ちょっと本当光がね、柔らかくなくて、多分これ動画見てても見にくいと思うんですけど、ごめんなさいね。もう冬はね、この時期は本当しょうがないんですよね。天気も良すぎて。どうしますこれ。いる？よいしょ。じゃあこんな感じでですね、今回は正面をこっちに設定したんですけどね、こっちに設定してこういう感じかな。で、これがさっきの挿し枝にしようかってやつですね。これだけ下げようかな。針金もこれだけ取りました、今回ね。あ、こん
このね針金掛けは全然参考にはなりませんよ。私の本当にいい加減ですから、どうかこれは参考になさらないでください。ちょっと差し枝の先を下げて見せたいだけなんで。あ、葉っぱが挟まっちゃう。雰囲気だけね、挿し枝だよっていう雰囲気だけお見せしたいなと。こういう感じね。こんな感じです。これどうしましょうかね。愛嬌で撮っときますか。今日もクソもねえな、これな。おつ。で、まあ最後ね、こう全体的に引っかかりないかなとか、ちょっと濃すぎるとこないかなとかいうふうに、まあ人眺めして、でよければ終わりということでいいんじゃないですか。ということで、正月の第一弾、松の剪定でした。まあこっちも嫌いじゃないんだけどな。やっぱり生産する方にはかなわないな。あんまりかっこよくないもんな。まあ私の造形力というのはこのぐらいの、この程度のもんですわな。はい、では終わります。ご視聴ありがとうございました。今年もよろしくお願いします。